それではですね、今日は2部グラフの最大マッチングっていうのをやっていくんですけども、ちょっと今日はですね、割と話す内容が多いので、内容が多いというか、いろいろと重要なことがあるので、まず初めから、復習からやっていくんですけども、ちょっと復習は、駆け足になるかと思います。で、もう一度、この講義どういうことやるのかというと、離散最適化のトピックの一つとして、マッチングを取り上げ、その数理的側面と計算的側面の双方を意識して講義します。で、今日は第2回ですね。この2部グラフの最大マッチングの話をして、今日の話、前回も含めて、今までの話を、まず話、前回と今回やる話を元にして、次回のアルゴリズムの話につながっていきます。で、マッチングって何だったかというと、偏微分集合で、M で M のどの2辺も同じ頂点に接続しないものですね。だからこの左側のようにこのバラバラなものというようなイメージを持ってください。で、今日用語として何回か使うことがあるかと思いますけども、マッチングの辺はその端点を飽和すると言います。例えば、この左側、これマッチングですけども、青い辺が。この V1、V2、V4、V7、V6、V8 っていうのは、このマッチングの辺で飽和される頂点になります。一方で、V3 と V5 という頂点は、このマッチングが飽和しない頂点、このマッチングによって飽和されない頂点というような言い方をします。で、最大マッチングというのは、一番要素数が大きなマッチングです。つまり、任意のマッチング M プライムに対して、M の要素数と M プライムの要素数を比べると、M の要素数が M プライムの要素数以上であるようなマッチング M のことを最大マッチングと言います。で、もう一つ重要な言葉、前回定義したものに完全マッチングがあります。完全マッチングというのは、どの頂点も M のある辺に接続している。だから、どの、だから、先ほどの言葉で言うと、すべての頂点が M によって飽和されている。M が、だからこれは、M が、すべての頂点を飽和する。と、言っても、同じです。よろしいでしょうか。それで、今日扱うのがこの最大マッチング問題です。何だというと、今日扱わないかな。この講義を扱うのは、最大マッチング問題で、無効グラフが与えられたときに、最大マッチングを見つけてくださいという問題です。これが最大マッチング問題です。で、この講義で扱う問題もう一個あって、特に後半で扱うのは、最小費用完全マッチング問題という問題で、これは、無効グラフに、加えて、非普遍費用関数というのが与えられます。コストですね。今、この下の図で言うと、この辺の上に書かれている数値が、その辺の費用、コストだと思ってください。で、出力してほしいのは、このグラフの完全マッチングで、辺の費用が最小なものですね。今、この例では、V1 と V2 を結ぶ辺、V3 と V4 を結ぶ辺が選ばれていて、それぞれ費用が2と1です。から、このマッチングの辺費用は、2プラス1で3です。でしょうか。で、もしそのグラフに完全マッチングが存在しない場合は、存在しないと出力します。でですね、この講義では、ここに書かれている4つの問題を対象として扱っていきます。最終的にやりたいのは、一般グラフの最小費用完全マッチング問題です。で、それに向けて、一般グラフ、何も制限がないグラフよりも、この2部グラフと呼ばれているグラフを扱う方が扱いやすいので、その2部グラフを扱うという部分がこの上半分になります。一方で、先ほど挙げた2つの問題ですね。最大マッチング問題と最小費用完全マッチング問題を分けるのが、この縦の部分で、この左側が最大マッチング問題になっています。で、最大マッチング問題の方が扱いやすいので、言うなれば、
この講義の初めの方は、この2部グラフの最大マッチング問題っていう一番扱いやすい問題からやっていきます。で、そこから始めて、この一般グラフの最小評価完全マッチング問題に進んでいくという流れになります。で、最終的には、この一般グラフの最小評価完全マッチング問題が多項式時間で解けるということを説明したいですけども、そこに現れる重要な考え方っていうのが、あるということも前回ちょっと言ったんですけども、特にこの前半の部分ですね、この最大マッチング問題を扱う部分では、この最適化における最大最小定理っていうのが何なのかってことを勉強するんですけども、もう今日、すでにこの最大最小定理っていうのが現れます。はい。で、まあ、それを今日理解するっていうのが一番のポイントになります。よろしいでしょうか。それで、今日の目標は、この2部グラフの最大マッチングを扱っていくんですけども、それに対する3つの定理を紹介します。まあ、定理と言ってるので、まあ、数学をやるわけです。で、それはここに書いてある、コールの結婚定理と呼ばれるものと、ケーニグ・コアの公式と、ケーニグ・エールバルの定理と呼ばれるものです。で、重要な概念として、弱相対性と強相対性、最大最小定理があります。で、これ、こういうその概念がどういうものであって、それをうまくその最適化において使えることが重要なので、それがどういうことなのかということを説明していきます。いいでしょうか。ここまでは復習ですね。大体。ではですね、まず、2部グラフの完全マッチの話からしていくんですけども、まず2部グラフって何なのかというと、これバイパーテッドグラフと呼ばれるもので、2部グラフですね。2部グラフ。向こうグラフが2部グラフであるとは何なのかというと、頂点集合を2つの部分に分割できます。まあ、分割 A と B とします。で、どの辺も1端点を A に持ち、もう1端点を B に持つもの。だから A 同士の頂点を結ぶとか、B 同士の頂点を結ぶような辺は存在しない。そういうグラフのことを二部グラフと言います。で、A と B のことをこの二部グラフの部集合と呼ぶと。二部グラフの例は今下にありますけども、例えばこれ左のグラフ。これは例えばこの、左側が A で右側が B というふうに見ると、A 同士を結ぶ辺はありませんし、B 同士を結ぶ辺もなくって、どの辺も A の頂点と B の頂点を結ぶ。ので、これ二部グラフです。ですか？で、右側のグラフ。これも、二部グラフです。で、どういうふうになってるかっていうと、この黒い頂点ですね。この黒い頂点が A、A の方だと思って、白い頂点を B の方だと思ってください。で、そうすると、どの辺も黒と白の辺を、黒と白の頂点を結ぶようになってるわけですね。その白と白の間とか、黒と黒の間には辺がない。ので、この右側のグラフも、これ2部グラフです。いいですか？で、2部グラフがあったら、それをこの A、B、E という3つのものを並べて表すことがあるので、今後この表記を使っていきます。もちろん、A と B というのは、この V を2つに分けたところですね。それをこういうふうに書くこともあるので、こういうふうに書いていきます。2部グラフの定義はよろしいでしょうか？ですか？それで、今、ここに2部グラフがあります。このグラフはですね、完全マッチングを実は持たないんですけど、それを簡単に確認する方法あるでしょうか？前回言ったように、発見法を考える。ん？前回言ったかな？言いましたね。発見法を考える場合に確認法をまず考えるってのは重要だと言ったので、これ、完全マッチングを持たないってことを簡単に確認する方法はあるでしょうか。で、このグラフの場合、例えばですね、今、この A の4つの頂点を見てください。で、完全マッチングって何だかっていうと、すべての頂点が、飽和されているようなマッチングですね。今、この A の4つの頂点を飽和しようと思ったら、この4つの頂点から、こう、1個ずつ辺が、そのマッチングの辺が選ばれないといけないわけです。そうすると、この A というA のこの今4つ選んだ
焦点集合。まあ、これ今 S としましょうかね。この S から出ていく辺として、行ける行き先が必ず4つ以上なくといけません。4つ以上ないと完全マッチング作れないわけです。だけども、この S という、S、今この選んだのが S ですね。この S という集合から行ける行き先を今色塗ったのが、この B の側の、この四角の部分です。3つしかないわけです。S の頂点を飽和するように辺を選んだ先の頂点の集合は3つしか要素がなくって、そうすると、この3つの頂点を4つの辺で飽和するようなマッチングっていうのはこれ作れないわけです。作れません。つまり、この S として選んだ A の4つの頂点を飽和することを、飽和するようなマッチングないので、完全マッチングもないということになります。わかりますか？いいですか？ということなので、待ってください。今、皆さんは、かな？なんか今、ちょっともう一度サムアップしてもらえませんか？ちょっとすいません。今なんか、うまく、表示されました。大丈夫ですね。ちょっと今、表示がうまくちゃんとできなかったかなと思って、コメントスクリーンの、ありがとうございます。今確認できたので大丈夫です。はい。で、そういうことなので、それが、この S という集合が、その完全マッチングを持たないことの確認というか証拠になります。ですね。今、それを書いたのが、日本語で。ここですね。A の青い部分を飽和させるだけの頂点が B にはないので、このグラフは完全マッチングを持ちません。今から証明するのはこれ逆です。そのような部分がなければ必ず完全マッチングが存在するということがわかります。で今、なんか青い部分とか、っていうふうにちょっと言ってるので、もう少し数学的にこの直感をかけるように用語を定義します。それは近傍という言葉です。ですね。向こうグラフ、頂点の近傍と言ったら、それは、この V という頂点の近傍といったら、その V の隣接頂点全体の集合です。例えば、この V1 という頂点に隣接する頂点は V2、V3、V5 なので、V1 の近傍のことをこの V2、V3、V5 というふうにこの集合で書きます。で、その集合のことをこの N で表します。ですか。G は、このどのグラフのにおける、近傍なのかってことを表す数値です。参考した定義は見えています。で。一方で、頂点集合の近傍っていう概念もあって、近傍、それはどういうふうなのかっていうと、例えばこの例の場合、V1、V2 の近傍といったら、V1、V2 の隣接頂点で V1、V2 を除いたものです。でこの場合は、V3、V5、V4、V6。これが V1、V2 の近傍です。ですか？よろしいでしょうか？で、この言葉を使うと、先ほどの図ですね。これは、この A の青い部分を取ってきたら、それの近傍が3つしか頂点を持たないということで、その近傍という言葉を使って、先ほどのこの条件を書けるということになります。いいですか？で、それが、ここに書いてあるホールの結婚点と呼ばれるものです。で、これを読んでみます。まあ、二部グラフと言いますね。AB っていうのはその部集合ですね。いいですか。で、G が A の頂点は全て飽和するマッチングを持つということと、この下に書いてある条件が同時に言います。何かというと、任意の頂点集合 S、A の部分集合 S に対して、S の要素数と S の近傍の要素数を比べると、近傍の要素数の方が S の要素数以上になってますよというのが、条件です。まあ、この条件のことは、結婚条件ということがあるんですけども、まあ、これは短いんで、今後この結婚条件という言葉を使っていく可能性があります。先ほどの例、これ右ですね。今、この A の部分集合を S としましょう。
で、その S の近傍が、この三頂点です。ですか。で、この例の場合には、S の要素数は、NGS の要素数以上じゃなくて、よりも大きい形になっています。つまり、この左側のグラフにおいては、この結婚条件が満たされません。ある A の分子集合 S に対して、この不等式が成り立たないということになっています。つまり、その時には、この定理を信じると、A の頂点を全て飽和するマッチングを持たないことになるわけです。これは先ほど、説明したことです。で、A の頂点を全て飽和するマッチングを持たないので、A の頂点全て飽和するマッチングを持っていたら、この場合 A の、頂点数と B の頂点数が同じなので、A を全部飽和してたら、その時 B も必ず全部飽和します。ので、A を飽和するマッチングを持たなかったら B も飽和しません。し、A を全て飽和していたら B も全て飽和しますから、何を言っているかというと、上のこの A の頂点を全て飽和するマッチングを持つという条件と、が満たされていて、なおかつ A と B の、要素数が同じであるときには、完全マッチングを持つということが言えます。だから、この結婚の結婚定理っていうのが、A の頂点を全て飽和するマッチングに関する定理のように見えますけども、A と B の要素数が同じときには、完全マッチングに関する定理になっています。よろしいですか？で、実際右側。このグラフは完全マッチングを持っています。実際にこの青い辺は完全マッチングになっています。ので、この右側のグラフに対しては、この下の結婚条件が成り立っていなくてはならないということになります。それ確認するのが大変なんですが、すべての頂点集合 S に対して、この条件が成り立つということを、確認するのは難しいんですけども、そういう仕組みになっています。いいでしょうか。で今からやるのは、この定理の証明です。それを20分ぐらいかけてやりたいんですけども、だから途中で休憩入れますね。証明の途中で休憩入れていいのかな。やります。いいでしょうか。ここまで。何を証明したいかってことはいいですか。はい。ではですね、証明していくんですけども、これはホールの結婚定理と言われてますので、このホールという人が、発見したと。言われてます。フィリップ・ホールですね。で、この定理ですね。A の頂点を全て飽和するっていうのを今後簡単に A を飽和するっていうふうに呼んできます。で、右側はこれ結婚条件です。全ての S に対してこの不等式が出すとですね。で、まず必要性の証明っていうのは先ほどの例で挙げたことなんですけども、これも証明します。G が A を飽和するマッチングを持つと仮定して、この条件が成り立つということを証明します。で、A を飽和するマッチングを持っているので、そのマッチングの端点のことを AI、BI と呼ぶことにします。下の図だと、これは完全マッチングなので、それぞれその A1 と B1 が、マッチングの辺で結ばれているとかね。A7 と B7 がマッチングの辺で結ばれていると。こういうふうに見ましょう。というふうにします。で、この時に S っていうのを取ってきます。証明したのはこの不等式が成り立つことなので、2の S 考えます。で、S を選んでくると、それはいくつかの添え字ですね。添え字を使って、その添え字に入っている I に対する AI の集合と吹けます。今、例えばこれ A としてこの A3 と A5 を取ってきて、S としているんですけども、その添え字の集合っていうのは3号になっているということですね。いいですか？で、この時に、じゃあ S の近傍を見るんですけども、S の近傍には必ずその A3 と A5 に対になっている頂点である B3 と B5 が入っています。それはマッチングだからですね。つまり、この BI、その B3 と B5 っていう集合は S の近傍の部分集合になっています。ですか？で、部分集合であるということが分かると、そこから、その二つの、二つの集合の要素数の間に、
二つの集合の要素数の間に、代償関係があるということがわかります。ですね。NGS の方が、この右側よりも大きいんだから、要素数を比べたら、NGS の方が、この右側以上になっている。ということがわかるわけです。で、この右側の集合の要素数は、この i という集合の要素数と、これ等しいですね。ですね。で、これは、S という集合の素数と同じです。これもこの S の作り方から、I の作り方からわかります。ってことは、S の要素数は NGS の素数以下ですという式が得られて、つまり、任意の S に対して S の要素数が NGS の素数以下であるという条件が満たされるということがわかります。よろしいでしょうか。これで必要性の証明は終わりになります。いいですか？では、次にやるのは、十分性です。十分性、つまり、この結婚条件が成り立っていったら必ず A を飽和するマッチングがありますってことを言います。そのために、機能法を使います。A の要素数に関する数学的機能法です。つまり、A の要素数が N であるような任意の二分グラフについて、結婚条件が満たされているならば、A を飽和するマッチングを持つってことを証明します。で、N が、まあ、ちょっと0っていうのは考えたくないので、考えたくないので、まあ、それ、グラフかどうかわかんないので、N が1から1の場合からやっていきます。N が1の場合、だからその A には1個しか頂点がありません。で、B の方にはたくさん頂点があるかもしれません。まあ、B の方の頂点の数を M としています。で、A、その中で A の1個の頂点と隣接するものがいくつかあって、隣接するものがいくつかある。まあ、こんな感じになっているわけです。で、今、仮定は結婚条件を満たすと、ちょっと仮定してます。結婚条件を満たすので、今、N が1だったら、A の頂点数は1ですから、あ、そうか、重要なことを言い忘れていた。重要なことの前に。なので、結婚条件を満たしてますから、NGA の頂点数は必ず A の頂点数以上になります。で、これ1です。だから必ず、この A の1頂点に隣接する頂点とか必ず B の方にあります。で、その A の隣接頂点、近傍の要素数を M プライムとすると、その M プライムがこの関係から1であるということがわかります。まあ、この例だと M プライム2ですね。そうすると必ず一つは辺はありますから、その、まあ、どちらかの辺を選ぶことによって、A を飽和するマッチングが存在することがわかります。ですか？これ書いてないですね。だから、N が1の時には、これで正しいことが分かります。よろしいでしょうか。じゃあ、機能法を進めていくんですけども、そのためには、任意の自然数 K を考えて、何をするかというと、K 以下の自然数 L に対して、A の要素数が L の時に正しいということを仮定します。これは機能法の仮定です。で、この時に、A の要素数が K プラス1だった時に正しいことを証明します。ですか？そのためには、A の要素数が K プラス1であるような任意の二分グラフを考えて、それが結婚条件を満たすと仮定します。というのはもう、この二分グラフ、結婚条件を満たすと仮定しています。これは。結婚条件を満たすと仮定します。で、この時に証明を進めるんですけども、二つの場合に倍楽します。で、ここからちょっとややこしい。じゃあ、まず一つ目の場合。すべての非空な S に対して、この結婚条件の、不等号がイコールなしで満たされる。まあ、もう一度結婚条件を見ると、結婚条件を見ると、S の要素数が
NGS の要素数以下であるというふうに言ってるんだけども、この不等号の等号がどこでも成り立ちませんよっていうのが一番目の場合です。ただし、ただし、まあいいや、これですね。これが何だっていうのか仮定します。で、A 自身と空の場合はちょっと考えないようにします。特に空の場合は、S が空のときは、この NGS っていうのを何だと思うのかってことは、ちゃんと言ってませんけども、このときは空集合だとします。つまり、S の要素数と、NGS の要素数はどちらも、ゼロであるということになります。ですかね。これ消しますけどいいですか？ってことなので、だからなんだろうな。この条件を、この、統合で満たしませんっていう条件を空集合に満たせませんから、まあ、低いだろうというふうにしておきます。で、まあ、A も除外するのは何でかっていうと、これ、A の頂点数、A の頂点数と B の頂点数が同じときには、このまた、もしかしたら、結構、この条件を満たすことできないので、その場合もちょっと除外しています。で、これ消すのは、これ。これで。それで、まあ、これが倍1なんですけども、じゃあ、倍1をやって休憩に行きますね。この時には、何かっていうと、任意の辺を1個選びます。AB。そうですね、A と B。辺を1個選びます。で、何をするかっていうと、まあ、機能法をやりたいので、この A と B を無視します。無視するっていうのは削除します。A と B を除去したグラフを G' とします。今、ちょっとこれ薄くしたんですけども、その残りの部分を G' とします。そうすると、これ次のページでやるんですけども、この倍1の過程から、この G' の結婚条件を出すということがわかります。これ次のページでやってみます。ということになるので、この G' というのは A を飽和するマッチングを持つということが、機能法の過程からわかります。機能法の過程から、A からこのスモール A を取り除いたグラフ、部分を飽和するマッチングを持ちます。そうですね。それに取り除いた AB を付け加えると、この全体のグラフ G の、マッチングで A を飽和するものが得られます。ということで、この場合1の証明が終わるという仕組みです。あとは、この G' が結婚条件を満たすということが本当なのかどうかということを確認する必要があります。で、これをやります。ここまでいいですか？それで、じゃあなんでこの G' が結婚条件を満たすのかってことを説明していくんですけども、その時にこの場合1の仮定を使います。そして、結婚条件を満たすってことを言うためには、G' の A 側の頂点を任意に取ってきて、それと G' における近傍の要素数を比較するってことがあります。じゃあその部分集合を S' としましょう。この G' の A 側の頂点の部分集合を任意に持ってきて S' とします。で、その時に、何を見るかっていうと、この G' における S' の近傍と G における S' の近傍を比べます。そうすると、まあ、S' の G' における近傍は何かあるんだけども、G においては S' から B に向かって辺が伸びている可能性があるわけです。そういう辺がないかもしれません。し、あるかもしれない。で、ある場合には、この G における S' の、S' の近傍っていうのは、G' における S' の近傍に B を付け加えたものになっています。これですね。
で、S プライムから B に伸びているような点がなかったら、この今、ここに書いてある S プライムの G プライムにおける近傍に B を付け加えたものは、S プライムの G における近傍のよりも大きな集合になっています。だからどちらの場合でもこの部分集合であるという関係は成り立っています。いいですか？そうすると、今ここに書いたこの方眼関係の要素数を見てみると、左辺の方は NG プライム S プライムの要素数プラス1なんです。このプラス1っていうのは B があります。いいですか？それが NGS プライムの要素数以上であるっていうのが、この部分集合だという関係から言えます。今、この真ん中の値は G における近傍の要素数を見てますから、機能法の仮定から、機能法の仮定、この場合1の条件から、これは S プライムの要素数プラス1以上があります。いいですか？そうすると、このプラス1、この一番左と一番右でこう共通なので、消し去ると、NG プライム、S プライムの素数が S プライムの素数以上になるということがわかります。つまり G プライムにおいて結婚条件は満たされるということになります。よろしいでしょうか？よろしいでしょうか？これは場合1です。じゃあ、場合2の方は、休憩の後にやりますね。じゃあ、休憩を、2分取ろうと思います。ちょっと、まずタイマーの準備が、あになってますけども、2分します、ね。じゃあ、2分休憩しますので、2分経ったら、場合2の方をやっていきます。はい、それでは休憩は終わりにしまして、続きやっていきます。今、この場合1ですね。しまった。線書いちゃった。この、不等号が真に成り立つ場合をやりました。から、次の場合っていうのは、その真に成り立たない、つまり、イコールになるところがある場合です。で、それはこれですね。ある、S に対して等号が成り立つ場合をやっていきます。で、どうするか。まず、そのような S を考えます。そのような S、こんな感じですね。だから、この S の近傍が NGS で要素数が同じになっているような S がある場合ですね。で、何するかというと、この、今、この図でいうと、この左側ですね。S と NGS の部分に制限したグラフを考えます。これ S プライム、G プライムとします。これですね。で、その、そこに入らなかった部分。A-S と B-S の近傍に制限したグラフを G2 プライムとします。今この
ですね。だからこの右側ですね。でですね、このグラフを見て、まずこのグラフどんな感じになっているかっていうと、G プライムにおいては A 側と B 側の頂点数は必ず同じになります。それは S と NGS の数が同じだからです。で、G2 プライムにおいては、この図だと A 側と B 側の予想数が同じように見えてますけども、これ結婚条件を満たしているだけなので、A 側の頂点、あ、そうかそうか。全体ですね。グラフ全体が結婚条件を満たしているので、どう言えばいいかな。まあ、じゃあ、つべこべ言わずに、事実だけ言うと、これ G2 プライムの方はどうなるかというと、A 側の頂点の数は B 側の頂点数以下になっています。今、この図では同じになっていますけど、一般的には、A 側の頂点数は B 側の頂点数以下としか言えません。それは何かっていうと、この全体は結婚条件を出しているので、A の頂点数は B の頂点数以下であるという形になっていて、G プライムの方ではちょっと同じだから、G2 プライムの方では A 側の頂点は B 側の頂点数以下、数以下になっているということになります。で、辺はどこにあるかっていうと、今この、図のように、G2 プライムの A 側から G プライムの B 側に行ってる辺はあり得ます。けども、G プライムの A 側から G2 プライムの B 側に向かってる辺はありません。なぜかというと、G プライムにおいて B 側にある頂点っていうのは、G プライムの A 側になる頂点、つまり S の近傍だからです。だから、もしこの こんな感じの辺があるとすると、この B の左側にある頂点集合が G プライムの A 側、つまり S の近傍であることに関します。矛盾します。いいですか？だから G プライムの A 側から G2 プライムの B 側に行ってる辺はないってことに注意してください。はい。で、何が言えるかっていうと、これまた次のページなんですけども、この G プライムと G2 プライムがまたこれ結婚条件を満たします。やりましたですね。これまた次のページでやります。そうすると、機能法の仮定が使えて、G プライムの方には A 側、だからこれ S ですね。S を飽和するマッチングがあって、G2 プライムの方には A-S を飽和するマッチングがあります。で、その2つをマッチングを合わせると、全体として A を飽和するマッチングが G に存在するということがわかります。いいですか？流れは先ほどの場合1と同じなんですね。で、問題は、この G プライムと G2 プライムがなんで結婚条件を満たすのかってことをちゃんと言わないといけないということになります。で、これ2つありますから、1つずつやっていきます。まずですね、G プライムの方です。なぜこの左側、こっち側結婚条件を満たすのかということを考えるので、またこの S の部分集合 S プライムを考えます。S プライムを考えます。で、そうすると何が言えるかっていうと、先ほど言った通り G プライムの A 側、つまり S から G2 プライムの B 側に行っているような辺はありませんから、G プライムにおける S プライムの近傍と G における S プライムの近傍は同じになります。いいですか？そうすると G は結婚条件を満たしてますから、G において S プライムという部分集合に対してこの不等式が成り立ちます。いいですか？そうすると G プライムにおける S プライムの近傍の要素数はS プライムの素数以上であるという結論が得られます。つまり G プライムは結婚条件を満たすということになります。よろしいですか？で、これは G プライムの話だったので、次 G2 プライムの話、右側の話をしていきます。で、こちらがちょっとややこしい。先ほどと同じように、この G2 プライムの A 側、つまり A-S の部分集合、S2 プライムを取ってきます。こんな感じですね。S2 プライムを取ってきます。そうすると、G においては結婚条件が成り立っていると今仮定してますから、何が言えるかっていうと、S2 プライムに S
を付け加えた集合。これですね。この全体ですね。この全体に対して、ここに書いてあるような不等式が得られます。ですね。NGS と S2' の和集合。と S と S2' の和集合に対して、こういう不等式が得られる。ですね。今この下に書いてある、これこの場合、ちょっとこの B 全体になっちゃってますけども、これが NGS ユニオン S2' です。ですか？で、S の G における近傍は、この部分ですね。この部分になっていて、つまり何が言いたいかというと、これですね。で、この上に挙げたこの S と S2' の和集合の G における、近傍っていうのは、この左側の部分です。この NGS と G2' における S'、S2' の近傍、この部分ですね。この部分。この部分の和集合になっています。和集合になっています。これあるかな、数字が。あ、なかった。和集合になってます。いいですね。和集合になってます。で、あとは、集合算をやってきます。集合の計算をやってきます。ですか。ちょっと都合により、S の要素数と、NG2'、S2' の要素数の和を考えます。ですか。S の要素数、今、ここですね。もちもとこの倍率というのは S の要素数と NGS の要素数等しい倍率でやってますから S の要素数っていうのは NGS の要素数とこれ等しいです。これここですね。これ使ってます。ですか？で、上のこのまたの後のこの関係から次の不等号が得られます。でしょうか？あ、すいません。これは、これは間違いです。すいません。これは間違いで。これは一般的な話ですね。二つの集合の和集合の要素数は、その二つの集合の要素数の和以下ですっていう。これは一般的な法則ですね。すいません。上の何も、式使ってないです。すいません。いいでしょうか。すいません。間違えました。で、その次のところで、この式を使っていて、ですね。これは、この二つの集合が等しいっていうことなんだけども、これはなんで、不等号なのかと言われると、これ不等号である必要なくって、これは、統合じゃなくてですね、すいません。統合じゃなくてますね。すいませんでした。まあ、不等号でも成り立ってます。統合で成り立つんだから、不等号でも成り立ってます。はい。で、その次の不等式。これは、これですね。この結婚条件のところですね。これから入れます。はい。で、最後の部分は、この S と S2' が、まあ、共通要素を持たないから成り立つという統合です。という形で、この式変形いいですか？式変形というか、計算はいいですか？そうすると、この一番左の部分と一番右の部分で、この S の要素数っていうのはこれ共通なので、それを取り除くと、最終的に S2' の G2' における近傍の要素数は S2' の要素数以上になります。という結論が得られて、つまり G2' は結婚条件を出すという結論が得られます。よろしいですか？つまり G' も G2' も結婚条件を出すので、この場合2においても、完全マッチングじゃなくて、A を飽和するマッチングが存在するということが分かって、証明が終わりましたということになります。いいですか？ですね。で、まあ、これが、このホールの結婚定理になりました。ホールの結婚定理の証明は実は、いくつか知られてるんですけども、まあ、多分、一番分かりやすいというか、一番分かりやすいかどうかはちょっと、分かりやすいかどうかっていう基準は人によると思うので、まあ、割と単純な議論だけで証明できる
方法をここでは紹介しました。だから機能法ですね。機能法さ使わないっていう、そういう証明を紹介しました。よろしいでしょうか。で、今日やりたかったのは、最大マッチングの話だったのに、なんで完全マッチングやってるのかというと、この完全マッチングの話を最大マッチングの定理を証明するために使うからです。っていう流れを言ってないのはいけなかったですね。で、その最大マッチングに関する定理っていうのがあって、まあ、それを今から紹介していきます。でですね、やりたいのは、またその、確認法なんですね。今、ここに、2部グラフと、なんかマッチング青いのがあるとします。で、これ実は最大マッチングなんですけども、これはじゃあなぜ最大マッチングなんですかってことを確認する方法を与えたい。前回ですね、増加度っていうのをやりました。で、増加度が存在すれば最大マッチングではない。増加度が存在しなければ最大マッチングであるってことを証明しました。だから今、この2部グラフを見ると、最大マッチングであるんだったら、増加度がないはずなんですね。ただですね、増加度がないってことを確認するのはなかなか難しいんですよ。なんか増加度の候補を全部調べて、あ、確かにありませんねとかね、そんな感じのことをやらないといけないかもしれませんから、ややこしいかもしれないので、もっと簡単な確認法を考えたいんですね。で、それを今からやります。最大マッチングの確認法。で、二つの種類があって、種類というか、まあ、本質はまあ変わらないんだけども、二つ方法があって、まずこの不足度に基づく方法っていうのをやります。はい。で、何かというと、これです。今二部グラフがあって、その A 側の部分集合 S があったら、その S の不足度というのをこの量で表します。S の要素数マイナス S の近傍の要素数です。今、この例の場合、S という集合に3つ頂点があるとして、その、近傍の要素数2です。だから今、この、この S に対しては、不足度を計算すると、これは2引く、あ、ごめんなさい、3引く2で1になります。いいですか？で、なんで不足度って呼ぶかっていうと、まあ、ここに出てきている、この式に出てきている S の要素数と NGS の要素数っていうのは、ホールの結婚定理の結婚条件に出てきていた値なわけですね。で、ホールの結婚定理と結婚条件って何だったかっていうと、ここに書くもんじゃないの。結婚条件って何だったかっていうと、任意の A の分集合に対して S の要素数が、NGS の要素数以下であるということだったんですね。だから、結婚条件を満たすような2部グラフ、これ違いますけども、があったら、この不足度っていうのは必ず0以下になります。どの S に対しても。で、そのホールの結婚定理を思い出すと、S のすべての S に対して不足度が0以下だったら、まあ、特に A と B の要素数が同じだったら、完全マッチングを持つということがわかるわけです。で、今この上のグラフのように、ある S に対して不足度が正になるようなことがあったら、そのホールの結婚定理から完全マッチングを持たないということがわかるわけです。そういう意味で、この不足度っていうのは、この完全マッチングを持たないっていう性質からどれぐらいこのグラフ自身が、グラフというかその理由として、この S がどれぐらいその寄与しているのか、ということを、まあその度合いとして表しているというわけですね。この0以下に本当はなってほしいんだけど、完全マッチを持つためには、そうなってない度合いを表していると思ってください。その、なんだろうな、ホールの結婚定理を満たすためにどれぐらい不足しているかという感じですね。いいでしょうか。で、この不足度っていうのが、実は、その完全マッチングを持たないという性質がどれぐらい離れているのかっていうことだけではなくって、最大マッチングの要素数と関係しています。で、それを次で言います。で、これですね。マッチングと
S という部分集合を取ってきます。A から。どんなものを持ってきてもいいです。どんなものに対しても、ここに書いてある不等式が成り立ちます。これ何かというと、今はですね、この右辺の方、これ書き換えると、これ A マイナス S の要素数マイナス NGS の要素数ってこういう形になっているわけです。そうすると、この括弧の中身ってこれは S の不足度です。だからこの S の不足度を A から引いたものっていうのが、このマッチングの要素数となんか関係してますよってことを言っています。これ、今下にあるのが例で、M として要素数3のマッチングを持ってきています。1、2、3ですね。取ってきています。で、S として先ほどのものを持ってくると、ここに書いてある量っていうのは、これ不足度1でしたから、A の要素数から1引くと4になります。で、確かに、3は4以下なので、まあ、この場合には、ここに書いてある不等式、これ成り立っていると。ことになります。で、この性質が言ってるのは、それはどんなマッチング M と、どんな S という A の部分集合を取ってきても成り立ちますということです。今からこれ証明してきますけども、まあ、これ重要な、不等式になります。ここまでいいですか？で、これなんで正しいかというと、今から証明するんですけども、こんな感じになります。ですね、その M とまず S っていうのは任意に取ってきます。で、M が飽和する AB の頂点全体の集合を A プライム、B プライムします。今、これ、下はこのイメージ図で、この青いのが A プライム。で、下の青いのが B プライム。だと思ってください。ですか？で、そうすると、M の要素数っていうのは、M が飽和している A の要素数に等しいです。これ A プライムの素数に等しいです。で、今、この A プライムというのを S に入っている部分と入っていない部分に分けます。ですか？だから今、この下の図で言うと、どういうかな？ S プライ、A と A プライムの共通部分っていうのは、この青でもあり赤でもあるってこの部分です。で、A プライムマイナス S っていうのは、青いんだけども赤じゃない。ここですね。まあ、この一頂点。これになります。よろしいでしょうか。で、そうすると、何が言えるかというと、これはいろんなことを一度にやってるから、いけないのかもしれないけども、ですね、ここの次、不等式があるんですけども、この不等式はちょっと、ややこしくて、いけなくって、まずですね、A プライムに、入っている部分っていうのは、A プライムの部分が入っている部分、今、ここですね。すみません、まず順番に言いましょう。S と A プライムの要素数、A の共通部分の要素数っていうのは、NGS と B プライムの要素数、共通部分の要素数に等しいです。なんでかっていうと、これ A プライムの要素っていうのは、この M によってより飽和されているわけです。で、その M の、だから S と A プライムの共通部分に入っているこの青と赤両方でこう塗られている頂点ですね。そこから M の辺を辿っていった先っていうのが、この右辺の集合になるわけです。いいですか？あ、これは正しくないな。その頂点が NGS と B プライムの、部分集合に、共通部分に含まれます。でももしかしたらそれ以外の頂点があるかもしれないので、これは不等号ですね。すみません。不等号になります。それ以外にもこの右辺の方には頂点があるかもしれませんから、不等号になります。すみません。ちょっと間違えたので、書き直して、不等号になります。ですか？もう一度言うと、S と A プライムの共通部分に含まれている頂点から M の辺を辿っていくと、この NGS と B プライムの共通部分にある頂点に辿り着きます。
で、もしかしたら、この NGS と BPM の頂点、共通部分には、そのたどり着いた先以外にも頂点もあるかもしれませんから、不等号が得られます。本当はない気がするんだけど、あるかもしれませんね。あるかもしれませんね。はい。なかなか不等号になります。で、一方で、もう一個、A' から S を引いた集合と、A とから S を取り除いた集合を比べると、ここに書いてあるのこの不等号が得られます。これ、ただ単に A' が A の部分集合だからです。いいですか？ということで、この二つを足すと、この不等号が得られます。よろしいでしょうか？で、次もまあこれ不等号なんですけども、この不等号は何でかっていうと、NGS と B の部分集合の要素数が NGS の要素数以下だからです。これ何でかっていうと、この左辺の集合は右辺の集合の部分集合だからです。ですね。この右側の集合と何か別のものの共通部分を取っているので、分集合になったんですね。いいでしょうか。で、最後は A-S の要素数ですけども、これは A の要素数から S の要素数を引いたものです。ということで、最終的にこの式を得られます。この式の項の順番を入れ替えると、詳しかった式が、この右辺が得られます。ということで、この証明ができました。よろしいでしょうか。いいですか。で、この不等式は、まあ、ちょっと今、言葉は言いませんでしたが、これ弱相対性と呼ばれる式になっています。これは非常に重要な概念で、なぜ重要なのかということを今から説明します。今ですね、例えば、先ほどですね、このグラフに要素数4のマッチング存在する、があります。で、このマッチングが最大マッチングですかということを知りたかったということを言いました。で、もしかしたら、あ、そうか。で、こういうマッチングがあるということから、このグラフにおける最大マッチングの辺の数というのが、4以上だということが分かります。もしかしたら4という要素数よりも大きなマッチングをこのグラフは持つかもしれないわけですね。だけども、このマッチングが今存在しているという事実から、4以上、マッチング、最大マッチングの辺の数が4以上であるということは分かるわけです。もしかしたら5のものがあるかもしれない。でも今のところ分かんないわけです。一方で、先ほど挙げたような、この S という部分集合を持ってきて、不足度を計算します。で、これ、不足度1でした。不足度1だったので、この弱相対性の不等式から、最大マッチングの辺の数っていうのは必ず 5-3 プラス2の4以下だということがわかります。いいですか？この不等式はどんなマッチングに対しても成り立ちますから、この M が特に、この M が特に最大マッチングであっても成り立つわけです。だから最大マッチングの辺の数は A の要素数 5-不足度4以下というとわかります。先ほど最大マッチングの辺の数が4以上だってことを言って、今4以下だと言ったので、つまり最大マッチングの辺の数はイコール4です。すなわち、前のページで出てきたこのマッチングは最大マッチングです。ということが、この弱相対性というこの不等式を使うことで証明できました。別の言い方をすると、この不足度が1であるような S っていうのが、先ほどのマッチングが最大マッチングであることの確認法を与える証拠になっているわけです。いいですか？不足度が大きい S を見つけることによって、
この今考えていた M が最大マッチングであるということが証明できる、確認できるっていう仕組みがあるってことを理解してください。ですか？いいですか？今言ったのは何かっていうと、要素数と A マイナス、要素数マイナス速度が等しくなるような M と S が見つかると、それによって M が最大マッチングであることを証明できる。で、そういう仕組みがこの不等式からわかります。ですか？これは最適化において非常に重要な考え方です。何が重要かっていうと、何かが最大のものであるということを保証したり証明したり確認するために全く別のものを持ってくるっていう考え方です。で、こういうことを、まあ、相対性で言ったりするんだけども、こういうことって言います。認識ですね。この不等式の僕は弱相対性と言ったりするんですけども、問題点があって何かというと、今この等式を満たすような M と S が存在すれば、証明できます。言いました。だけども、そういうものが存在するかどうかってことは分かんないわけです。存在すればうまくいくんだけども、存在しないかもしれません。いいですか？しかし、今からやるのは何かっていうと、必ずそういう M と S が存在しますってことを言います。この等式を満たすような M と S が必ず存在します。ちょっと今、咳をしたので、誘導しましたけど。はい。そのような M と S が必ず存在するというのは重要で、つまり、この不等式を使って証明をするという方法は必ず使います。必ず使います。で、それが重要な性質で、まあ、競争を追跡といたします。で、定義を言うと、それが、ケーニング・オアの公式と呼ばれているもので、最大マッチング M に対して、先ほどの式を最小化するような S を持ってくると必ず統合が成り立ちます。で、こういう式です。いいですか？で、このような定理のことを最大最小定理と言ってます。なんでかっていうと、左辺は何かの最大値です。左辺は何かの最大値。この場合は、そのマッチングの辺の数の最大値ですね。ちょっとなんか字が汚い。ちょっとなんかペンタブで書くのがまだ慣れてなくて。最大値で。で、右辺は何かの最小値。です。で、何かの最大値と何かの最小値が一致するっていうのが最大最小定理と呼ばれているものです。よろしいでしょうか。で、ちょっと、いいかな。そういうものになってます。はい。音聞こえてますよ。さっきミュートしたんで、ちょっと怖いんですけど、いいですね。聞こえてますね。それで、今からやるのはこれを証明するということですね。で、一般的に、先ほどみたいな、この不等式のことを弱相対性と言って、で、弱相対性は、任意のものに対して、この不等式が成り立つって言ってるのが弱相対性で、ある、いいものを持ってくると、統合が成り立ちますよって言ってるのが競争対性です。で、まあ、そういうのが一般論で、まあ、ここに書いてあるのは一般論ですね。一般論です。一般論です。で、今言った通り、弱相対性を使うと、最大性とかの証明ができるってことを言って、その競争推薦、今から証明するのは何かっていうと、そういうこの証明をするという原理とか仕組みっていうのが必ず使えますよ、というのが、競争推薦の話です。今、音声途切れたりしてませんか？ちょっと大丈夫でしょうか？ちょっとなんか、しまったなんか、すいません、今なんか、クリエイティブクラウドが、アップデートを始めて、ちょっと、
やばいやばいやばい、なんか出てきたな。大丈夫ですか？すいません。画面がありましたが、もう一度言うと、今からやるのはこの、投資の証明です。で、どうやって証明するかというと、一方の不等号ですね。これはもうすでに証明しました。今これ、等号を証明したんですけども、等号っていうのは両方向の不等式なので、両方向の不等式を証明するんだけども、片方は弱相対性からもう分かっています。だから逆側の不等号が成り立つってことを証明します。で、そこで先ほどやったホールの結婚定理を使います。で、どう使うのかってことを今から話していきます。ここまでいいですか？はい。では、証明をしていきます。まずこの D という値を定義します。これは、不足度の最大値です。こうかな。不足度の最大値です。で、今、この二分グラフを考えているんですけども、この二分グラフにおいて先ほどの公式が成り立つということを言いたいんだけども、この二分グラフから別の二分グラフを作ります。で、どう作るかっていうと、B 側に頂点を増やします。A 側は同じです。A の方がそのまま。で、B の方を増やすんですけど、どうやって増やすかっていうと、ただ単に D 個新しい頂点を付け加えます。こんな感じです。この場合はですね、この例の場合は D なので、三つ新しい頂点を付け加えて、新しい頂点と A 側の頂点はすべて隣接するように変換を付け加えます。それがこの後ろの部分です。で、このようなグラフを作ります。で、そうすると、このグラフは A を飽和するマッチングを持つってことが結婚定理からわかります。これは次のページでやります。次のページでやります。そうすると、まあ、こんな感じになるわけです。この A の頂点は全て飽和するマッチングが得られます。そうすると、まあ、今このグラフでは、この付け加えた頂点は全て飽和されていて、元からある頂点のうち2つがこのマッチングによって飽和されているような形になっています。で、このマッチングから、この新しく付け加えた、頂点を飽和しているものを無視します。そうすると、まあ、この場合は2つの辺だけが得られます。で、この得られた辺のことを、辺の集合のことをこれ M としましょう。つまり、G プライムにおいて A を飽和するマッチング、今これ M プライムとしたときに、M プライムから B の頂点を飽和するものだけ集めて M とします。そうするとどうなるか。M の要素数ですね。今ここにある、辺の要素数はいくつかもともとあった、M プライムというマッチングから辺を取り除いて作ってるんだけども、どんだけ辺を取り除いてるかっていうと、多くても D だけ、あ、多くて D だけ辺を取り除いてます。だから D に引くと不等号が得られます。いいですか？いいですか？で、M プライムの要素数っていうのは何かっていうと、M プライムっていうのは A の頂点を全部飽和してましたから、M プライムの要素数は A の要素数と等しいです。いいですか？ D っていうのは不足度の最大値でしたから、それを引くと、この式が得られます。ですね。先ほど言った通り、ここの部分は、マイナス、S マイナス NGS の要素数ですから、不足度を、大きな不足度を引いてるわけだから、不足度を引いたのを小さくするとイコールになります。いいですか？つまり、M の要素数は欲しかった式以上であるという証明したかった式が出てきます。いいですか？で、あとは何をしなきゃいけないかというと、この G プライムっていうのが本当に A を飽和するマッチングを持つのかということを確認します。そのために結婚定理を使います。今この G プライムが結婚条件を満たすことを確認します。
で、何を言ってたかっていうと、つまり、G プライムにおいて A の分集合 S プライムを持ってきたら、S プライムの予想数と S プライムの G プライムにおける近傍の予想数を比べる。で、この不等式が得られるということを確認します。だから、まず、そういう S プライムを持ってきますね。考えます。で、そうすると、その付け加えた頂点っていうのは必ず S プライムの頂点を認識します。それはその作り方からわかりますね。ので、G プライムにおける S プライムの近傍の予想数っていうのは、G における S プライムの予想数、この下の例で言うと、S プライムを持ってきたときに、G における S プライムの近傍っていうのは、この1頂点だけですね。で、それに D1 個付け加えた。ものっていうのが G プライムにおける S プライムの近傍の予想数になります。ですか ?D っていうのは定義からこの値でした。ですか?そうすると、今、この値計算しましょう。S プライム予想数マイナス、G プライムにおける S プライムの近傍の予想数、上のやつですね。上の等式をそのまま、ここかな。持ってくると、NG プライム S プライムっていうのは、NGS プライムの素数とこのマックスを引いたものになります。いいですか?そうすると、この前の部分っていうのは、この後ろの部分の S を S プライムにしたものになってるわけです。いいですか?で、後ろの方は、そのような S の選び方をいくつかやって、一番大きいものを選んでいるわけだから、その特定の選び方、S プライムを取ってきた場合よりも、後ろの方は大きくなるか、あるいは等しいかどちらかになります。つまり、ここに書いてあるように、0以下になるという不等号が得られるということです。いいですか?つまり、結婚条件の不等式が正しいということがわかります。いいでしょうか。つまり G プライムは結婚条件を満たすので A をオーバーするマッチングを持っています。ということで証明が終わります。証明が終わると。よろしいでしょうか。今、結婚定理を使って K に OR の定理を証明したと。ということをしました。で、K-OR の定理っていうのは、マッチングと不足との間の競争追跡を表しています。いいですか?今ですね、不足度を使って、その K-OR の定理っていうのを証明して、そこでその相対性っていうのが現れるってことをやったんですけども、もう一つのパターンがあります。何かというと、今はその最大マッチングの確認法として、この不足度に基づく方法っていうのをやったんですけども、もう一つ、頂点起伏に基づく方法っていうのがあります。まあ、どちらかというと、こちらの方がメジャーで、いろんなところに書いてあるんですけども、それを紹介します。それを次に紹介します。で、まあ、これが、次というのは、次回の話につながってきます。で、何かというと、頂点起伏っていうのは、頂点部分集合です。頂点部分集合です。で、どの辺も C のある頂点に接続しているわけですね。今、この左側を見ると、これは V2、V3、V4、V5、V6、V7 っていう黄色く塗っている頂点を取ってきて、頂点部分集合を作っているんですけども、これは頂点起伏です。どの辺を見ても、その黄色い辺に接続しています。あ、消える頂点に接続しています。だけども、右側の方が、頂点起伏じゃなくて、なんでかというと、V4、V7 を結ぶ辺というのは、黄色い頂点に接続していないからです。いいですか?いいですか?で、重要なことは何かというと、またここに弱相対性があるということです。何かというと、マッチングと頂点起伏を任意に持ってきたら、マッチングの予想数は必ず頂点起伏の予想数以下になるということが言えます。これ先ほどの一般的な原理というこの弱相対性になっています。
ですか。で、この下の例ですね。これは M として3点。頂点比率として6頂点持ってきてますから、まあ、この場合も3が6以下っていう不等式分成り立つということになっています。で、重要なポイントが1個あって、先ほどの不足度の話は2部グラフでしか使えないんですね。だけども、このマッチングと、頂点比率の逆相対性っていうのは、2部グラフじゃなくても使えます。特に、まあ、この例のグラフは、ここに挙げている例になっているグラフは2部グラフではないものになっています。だから2部グラフじゃなくてもそういう相対性があるんだってことが、まず重要なポイントになります。で今からやるのは、この逆相対性をまず証明するということをやります。いいですか？で、これはですね、重要な考え方があって、この二重の数え上げっていう、その組み合わせ論とか、まあ、組み合わせ論において重要な考え方がありますので、まあ、それを使ってきます。で、これ、これダブルカウンティングと言ったりしますけども、それ何かというと、ですね、ここにあるような、これ i という集合を作ってますけども、これは、m の辺と c の頂点、m はマッチング、c は頂点比率ですけども、その、ついで、ついっていうのは組で、E が V の端点になっているようなものを全部集めます。例えば、この下の例だと、これ今この E1、E2、E3 っていうマッチングがあって、V2、V3、V4、V5、V6、V7 っていう頂点起伏があるんですけども、この I に含まれるのは、この E が V の端点になっているような、E は V、すみません、間違ってます。すみません。V は E の端点です。すみません。V は E の端点になっているような、この EV だけを持ってきます。例えば、E1 っていう辺を見ると、V2 がその端点だから E1、V2 っていう対を持ってきます。EV を見ると、V4 と V7 がその端点だから、E2、V4 と E2、V7 っていう対を持ってきます。今、対を持ってきます。対ですね。対。ペアですね。対を持ってきます。で、E3 という辺においては V6 が接続してますから、E3、V6 という対を持ってきます。だからこの I という集合の要素数、この場合は、4つの対がありますから、4になります。ですか？で、この値を二重に数え上げ、2つの違う方法で数えます。で、まずどうするか。C は頂点起伏です。C は頂点起伏なので、どの辺を見ても、必ず、一つは、その辺に接続している頂点があるわけです。つまり、EV が I の要素となるような V が必ず C には一つ以上あります。一つ以上あります。だから、この対の数というのは、どの辺を見ても、1以上はここに現れているということがわかるので、この不等式がわかります。I の素数はこの和以上になります。いいですか？この和は M の各辺に対して1を出しますから、取りも直さず M の要素数になります。いいですか？つまり、I の要素数は M の要素数以上になります。よろしいでしょうか？ですか？今これは C の視点で数えたんですね。で、この二重の数え上げっていうのは別の視点で M の視点で次に数え上げます。M はマッチングだから何がわかるかというと、どの頂点を見てもそこに M の辺が2つ接続することはありません。マッチングだから。だから、どの頂点を見ても、この対として現れてくるような、辺の数は、一つ以下しかありません。ですか？だから、この対の数を、C の要素に関して和を取ったら、その各項は必ず1以下になります。いいですか？この不等式でありますんですね。じゃあ、今この和を考えると、この和っていうのは、位置を
C の要素数だけ足してますから、これは言い換えると C の要素数になります。C の要素数になります。つまり、I の要素数は C の要素数以下になります。先ほど、M の要素数は I の要素数以下にあると言いました。で、I の要素数は C の要素数以下ですから、M の要素数は C の要素数以下であるという結論が、ここから得られて証明が終わります。この代わり、V は、よろしいでしょうか？この、二重の数え上げっていうのは、ちょっと慣れないと難しいんですけども、非常に重要な考え方になります。よろしいですか？で、これは先ほど言った通り、弱相対性論なので、先ほどと同じ原理が使えて、例えば、今ここに書いてあるマッチングが最大マッチングであることを証明するときに使います。今、ここに3つの辺からなるマッチングがあるので、そういうことから、このグラフにおける最大マッチングの辺の数は3以上だということがわかります。で、本当に3であるってことを証明したかったら、どうすればいいかっていうと、同じ要素数の頂点起伏を持ってくればいいわけです。例えば、今ここに3つ頂点を挙げました。これ頂点起伏になってます、このグラフの。ということから、この弱相対性を使うと、最大マッチングの辺の数が3以下だとわかります。そうすると、先ほどのページの話から、最大マッチングの辺の数が3以上であって、今ここに書いてあるように3以下だから、最大マッチングの辺の数はイコール3であるということが結論として言えるわけです。つまり、最大マッチングの辺の数がいくつになるかということを考えるときに、最大マッチングだけじゃなくって、この頂点起伏を対にして考えるっていうのが重要だということになります。で、もう一個重要なのは、このグラフ。これ二部グラフじゃないです。だから二部グラフじゃなくても、この原理使えるというわけです。いいですか？で、重要なのは何かというと、また先ほどと同じで、その、要素数が同じであるようなマッチングと頂点起伏があれば、その頂点起伏を使って、マッチングが最大マッチングだと証明できるんだけども、そのようなマッチングと頂点起伏がないと、この原理は使えないわけです。この仕組みは使えないわけです。しかしですね、今から言うのは、二部グラフだったらこの仕組みは必ず使えます。という競争対性が言えます。ということです。実はこれ二部グラフじゃない場合には一般には言えません。っていうのが、その一般グラフの話で、次回ぐらいやることになりますけども、二部グラフの場合には、この頂点起伏を使って、必ず、この最大マッチになるという性質を証明できるという仕組みがあります。それを残り、ちょっと2、3分かかると思いますけども、そこでやりたいと思います。つまりこれですね。G の最大マッチング M と最小頂点起伏、最小頂点起伏っていうのは要素数が一番小さい頂点起伏です。に対して、その2つの要素数が必ず等しくなるという原理があって、これを K のエケルバリの定理というふうに呼びます。呼びます。話の流れはいいですか？ですか？で、この定理を証明するときにするんですけども、今から。そこで先ほどのケーニング・オアの定理を、公式を使います。証明のアイディア。左が右以下だっていうのは、すでに弱相対性で証明しましたので、先ほどと同じように、左が右以上だってことを証明します。で、そのために、このケーニング・オアの公式、先ほど証明したものを使います。使います。で、それを、あと、2分ぐらいでやりたいですね。今、じゃあどうやってやるかっていうと、この、先ほどの K2-5R の公式の右辺にあった、この量を最小化するような S っていうのを考えて、それを S スターと書きます。今、このグラフにおいては、ここに書いてある S スターが、右辺を最小化するような S になっています。この時に、これ次のページで言いますけども、
A-S スターと NGS スターを合わせたものは、このグラフの頂点比較になります。この例の場合はどこかっていうと、ここですね。ここが A-S スターで、ここが NGS スターですね。これ今、この例では両方とも一頂点になってますけども、一般的にはこれ集合になっています。そうすると、何が言えるかっていうと、K-ning-1 の公式から最大マッチの辺の数というのは、この A マイナス不足度の最小値です。だからこの S スター、S を S スターとしたものですね、に等しくなります。で、この値っていうのは、イコール、A マイナス S スターと NGS スターの予想数と等しいですから、これ、ここですね。の要素数で、今、これが頂点起伏だというふうに言いましたから、最小頂点起伏の、であるってことをシグページで証明しますから、ここの集合の、要素数は最小頂点起伏の頂点数以上になります。という形で、この不等式は証明できます。あとは、この A-S スターと NGS スターを合わせたものが、このグラフの頂点比率だということを言います。で、そのために配理法を使います。何かっていうと、これは頂点比率じゃないとか、ないと仮定しましょうと。そうすると、この2部グラフの辺で、この A-S スターにも、NGS スターにも、頂点を持たないような辺が存在します。ここですね、頂点比率ありませんから、どちらの頂点、にも、接続してないような辺があります。でそうすると、これは矛盾になります。なんでかっていうと、そういう辺があると、S スターの近傍として、NGS スターに入らないものが現れてきちゃうわけです。それは近傍の定義に矛盾しますから、対比法で証明終わりになります。いいですか？ということで、K-Gellerの定義の証明が終わりました。ちょっとまとめをしますね。あ、その前に一応顔を眺めると、K-Ning と OR と Gellerです。よくグラフ理論の人、OR って呼ぶんですけども、この人はノルウェーの人なので、多分ノルウェーっぽく発音すれば OR になると思うんですけども、まあ、グラフ理論の人は英語っぽく、コアと発音することが多いです。じゃあ、まとめをすると、今日は、このホールの結婚定理、ケーニング・オアの公式、ケーニング・エルバの定理っていうのを紹介して、その相対性をどのように使うのかっていう話をしました。で次回は、まあ、その話と前回やった増加度の話を組み合わせて、最大マッチング、リブグラフにおいてどのように使うのかって話をします。